さあということで、ルクレールがポールポジション、今シーズン7回目、フェルスタッペンがフロントローからのスタート、ペレスも3番手、これはレッドブルのチームにとっては、まあ、サインスが後方からのスタートですからね、いいあの位置を陣取ったと言えると思います。ハミルトンが4番手、ノリス、ラッセルとイギリス人がドドンと並んでいます。アロンソ7位、角田は今シーズン自己最高位、タイグリッドの8番手から、サインツ、そしてマグヌッセンは最後尾まで下がります。ですから、まあ、他の、ペナルティがなければこの後は明日9番手がリカルド、10番手オコン、11番手ボッタス、12番手フェッテル、13番手アルモン、14番手ガスリー、15番手ストロール、16番手ジョーバイン、そして17番手がミクシューマハ、18番手ラディフィで、最後方からサインツとマグヌッセンということになりそうです。